深刻すぎだってさ、とこ3年経ったら帰ってくるよ。まあ留年しなかったらだけど。はうん、え、ちょっとまだシオンからの伝言も伝えてない。いいから。邪魔しちゃダメだよ。あ、ほら行くぞ。見よ、お別れですわね。せいぜい一人ぼっちをお楽しみ遊ばせ。おあいにく様、たくさん素敵な友達が作れるってあんたが教えてくれたわ。そうね、リカにお似合いの洒落た友人がたくさんできるでしょうよ。でもそこに里子はいないのよね。ええ、ここにもリカはいませんわ。私たちはこの宇宙でたった二人っきりの繰り返すもの。私たちは永遠だからこそ時には別離が必要なんですのよ。互いがアレルギーにならないために、二人の絆を確かめ合うために。それでもきっとあんたの姿が見えなくなったらすぐに探し始めるわ。あんたが追うなら私は逃げるわ。追うのをやめたらあんたが探すわ。あんたが北へ行くなら私は南へ、東へ行くなら私は西へ。いつか会えるわ。すぐに会えるわ。また何かの泣く頃に。しなく続く幾千の物語、大好きな君のため歌うよ。おや、みなさん良いお年を。来てくださいました。上等なエグがタイムセールで大げそうにやったんだ。お肉ですの？マッチェラン、特売品の激安野菜も目いっぱい買ってきたんね。今日はこれですき焼きパーティーでもやらんかいね。はぁ、あ、今はそんな気分じゃありませんのに。ハロロねえねえですよ。ちょっとシオンさん、リカちゃまのお見送り私も行きたかったな。悪いのは街灯を入れた吉郎おじさんですからね。あら、てっぺんのおじさま、
まさか二人だけで食べるつもりじゃないですよね。飛び入りは大歓迎やんね。付き合い切れませんわ。そろそろ追いかけますわよ、リカ。もういいわ、北条さと子。あんたにあんたを返すわ。どうしたんね。もしかして体調でも悪いんですか。何でもございませんわ。すき焼きパーティーなんて素敵じゃありませんこと。油断するとお二人の分もペロッとなくなってしまいますわよ。ねえ、それでも食べきれんくらい買ってきとんねん。あら、おじさまにしてはなかなかやりますわね。さとこに鍛えられとるんね。もうわしはスーパーの達人じゃ。でもちょっと多すぎですよ。ケイちゃんとレナさんにも声かけます。あ、ついでにお姉を呼んでもいいですけど。あら、噂をすればケイチさん。